はい、どうもアメカズでございます。本日はマリメッコ、マリメッコの話をしていきたいと思います。今年に入ってから70周年って言ってますけども、もう間もなくマリメッコの70歳、70周年の誕生日を迎えるということで、今日はそのマリメッコバースデーに関するお話をしていきたいと思っております。まずですね、マリメッコの70周年ってずっと言ってますけども、いつが誕生日やねんっていう話で、マリメッコの70歳の誕生日は5月の21日でございます。本日が、ゴールデンウィーク始まった5月1日なので、あと3週間後には70歳を迎えるということで、本当におめでとうございます。マンシッカ、マンシッカボレットとか、あとアートピースとか、コークリエイティッド、世界中のいろんなクリエイターとコラボして、今第2弾がやってますけども、まあそういった、アニバーサリーイベントをずっとやってきたわけなんですね。で、他に言うと、アニバーサリーポップアップですね。期間限定のアニバーサリー用の、アニバーサリー仕様のショップ、マンシッカとか、マンシッカボレットとか、六本木限定の緑とピンクのウニコのマグとかね、そういうのが出るみたいなんで、店内のねインテリアとか内装とかもどんな感じになるのか、すごくね楽しそうだなと思ってます。まあそんな70周年のイベントをやってきて、今後そのバースデーに向けてどんなことをやるんだろうってずっと気になってたら、昨日の4月30日にですね、マリメッコジャパンの方でニュースが更新されました。マリメッコのこのバースデーを象徴するプリントでもあるマンシッカ、もう大人気のマンシッカ、イチゴの柄ですけども、マンシッカのバッグとかアクセサリーのコレクションを5月7日から販売しますということで、これは以前僕の動画でもお話ししていたマンシッカのスマートバッグとか折りたたみ傘とか、まあそういったものが発売されるということですね。僕もねこの発売に合わせてマンシッカのエコバッグをね買いたいと思ってるんで、本当にすぐなくなると思うんで、発売日のまあオンラインだったら朝10時かな、あの欲しいと思ってる人は絶対その時間にチェックしないと、多分ねすぐ売り切れるぐらい大人気になると思います。それから5月の15日からインスタグラムでフォトキャンペーンを開催しますっていう風に書いてました。で、フォトキャンペーンがバースデーイベントの一部で、なんかちょっとね僕的には違和感があったんですけど、まあその内容は多分ねおそらく工夫されてるので面白い企画になるんじゃないかなっていうところですね。まあみんなとねこのマリメッコどんな風に使ってるかっていうのを、まあ、シェアして楽しむっていうようなことですね。5月21日当日、バースデー当日にも絶対なんかありますよね。絶対なんかあると思って見ていくと、バースデー当日ありました。まずマンシッカウニッコの、ウェアコレクションの発売ということで、まあ、僕はちょっとファッションの方向には疎いし、動画的にはホームコレクションが多いんで、あの想像できないんですけども、多分ねイチゴのスニーカーとか、バースデー当日って言ってるぐらいなんで、結構面白いというかいいものが出るんじゃないかなと思ってます。それからアニバーサリーを記念した限定アイテムの発売ということでね、これはちょっと気になっております。ホームコレクションやったらやっぱり僕はすごく気になるというか、ぜひ欲しいと思ってて、マンシッカ、ウニッコで最近推してるちょっとピンク、レッド系あたりをなんか絡めたものなんじゃないかなと思ってて、それがマグカップなのかファブリックなのかとか全然わかんないんですけど、まあ、そのあたりを絡めつつ、僕がねデザイナー、もしねマリメッコのデザイナーやったら何作ろうかなみたいな、こうちょっと妄想してみたんですけど、今までウニッコのこのマグ、ウニッコのマグカップ、これのちっちゃいウニッコ、細かいウニッコで構成されたマグカップって今まで多分出てないよね。ってなると、その細かいウニッコのマグカップデザインするとか、これ結構ね良さそうじゃない？これ僕ありかなと思ってて、細かいウニッコの、限定マグ発売、まあ、もしくはウニッコとマンシッカを一つのデザインに混ぜたような、ちょっとコークリエイティッド的な発想で作った、まあ、コレクション、あるいはウニッコのマグとかのハンドペイントとか、これめっちゃ良さそうじゃない？あったら、まあマイヤローエカリとかがやってくれるのかな、ちょっとわかんないけど、
ハンドペイントのウニッコマグとかあったらめっちゃスペシャルやなって感じはしますよね。結構ね、安直な発想ではあるんですけど、まあそんなんがあったらすごく個人的には嬉しいかなと思いました。それから最後にめっちゃ気になることが書いてて、あのね、最後に近日公開予定のサプライズイベントや企画もぜひお楽しみに、てんてんてんみたいなことがね書かれてたんですよ。これ何っていうね、これ何なんっていうのがもうめっちゃ気になってて、まあ、ちょっとモヤモヤしてるんですけど、このサプライズイベント企画っていうことで、今ねアニバーサリーポップアップその70周年をお祝いする限定ショップは出ることが決まってるでしょ。六本木で世界中の人たちとコラボするような、まあコークリエイティッドはやってる、でフォトキャンペーンもやる、マンシッカマンシッカボレットみたいな、人気のコレクションの、まあ、発売再販もやって、じゃああとさ何やんの、他に何やるんっていうところなんですよ。ここからは勝手なね、僕のちょっと想像でね、あの考察というかちょっと考えてみたいかなと思うんですけども、あのまずね、日本でよくあるような広告的なキャンペーンっていうのはマリメッコはまずねやらないとは僕思っているんですよ。まあ、例えば街中にこのウニッコ柄のバスとかが走って花を振りまいていくみたいな、でこのウニッコのお花とかでこうみんなこうおのおので写真撮って SNS でバズらせたりとか、そういうのをポスターにしたりとか、そういう広告的なキャンペーンはねマリメッコはやんないんじゃないかなと思ってて、新たにタレントとか、まあ、有名人を起用してその人を広告塔にマリメッコを宣伝していくみたいなこともまずないと思いますね。ただバスとかのラッピング車っていうのは、まあ、可能性としてはあるかなと思いますね。フィンエアでウニッコのこう飛行機が飛んでるような感じで、まあ、なんかそういうねアイテムというかアイテムっていうもんではないな、なんかそういうね宣伝に使える大きいものをねどっかとコラボして作るっていうのはあるかもしれないですね。他にはデザイナー絡みっていう方向で考えると、今回のタイトル的なデザインはこのマンシッカと、まあ、代表的なウニッコでも、この2つはマイアイソラデザインやし、クリスティーナももういないから、まあ、来日みたいなことはまずないというか、まあおかしいし、日本でこのマリメッコのデザイナーで来日したらサプライズになるっていうような人もねいないと思いますし、うわこの人来るんやって日本が騒ぐこともマリメッコファンが騒ぐこともまずないと思いますし、それこそマイアイソラとか、まあ、カイフランクみたいな人が生きてて来たらね、そらおーってなるかもしれないですけど今の時代ね。でももうマイアイソラもクリスティーナもいないからそれはまず考えられないんですけど、オイバ10周年の時にサミとローエカリーがコラボしてあのやってたイベントみたいなのはもしかしたらある可能性もあるかなと思ってて、ハンドペイントでオーダーできるようなやつがあってたらもう僕的には超最高。まあ、あのオイバ10周年のイベント行けなかったことにもうほんまにねずっと後悔してるんですよ。どっかでねあれ誰かあれ誰か譲ってくれへんかなってずっと思ってるんですけど、まあ、あれ行けなかったことにほんま後悔してて、そういうのがもしあったらめっちゃ嬉しいですね。絶対行きます。でまあ同じような考えでマリメッコのドレスをこうオーダーできるような、まあ、なんかイベントがあったりとか、まあ、そういうのはなくはないかなと思ったりはしてます。あとはですね、まあ、一番可能性というかやりそうかなと思ってるのが大規模な展覧会&マリトリが日本にみたいな、まあ、そういうのはね、まあ、やりやすいし70周年こんなことやってきましたっていうのにもねすごくいいと思うんで、まあ、それはね可能性としてはあるんじゃないかなと思うんですけど、まあ人が大きく動くイベントになるので、まあ時期的にもね、難しかったりするのかなと思ったりもちょっとしますけど、結論としては全くわからん。ただ、近日中になんかあるぞ。なんか告知があるぞ。すごそうなやつ。っていうことだけがわかってる。なんかわからんけど、めっちゃ面白そうなことがワクワクさせてくれるマリメッコが、なんかめっちゃハードル上げるけど、なんかやってくれるんじゃない？ワクワクみたいなことがね、あるぞっていうお話なんですけど、マリメッコジャパンさん、ぜひね、こっそり
僕に教えてください。もう何とでも宣伝しますんでね、ぜひね、誰か知ってる方いたらこっそり教えてほしいなと思いますけども、マリメッコ70周年本当におめでとうございます。マリメッコはね、本当に素晴らしいブランドだと僕は思ってます。多様さとか、その自由さ、人の尊厳とか、そういうことを非常に大切にして、人と社会との関わりをね、うまくつなげてきた、デザインでつなげてきた、本当に世界でも本当に例のあるのか分かんないぐらい稀な素晴らしいブランドだと思いますし、もうこれからもずっと応援していきたいというか、まあ、僕みたいなね、小物が応援するもクソもないよ、ただ一人の消費者やろっていうところはあるんですけども、まあ本当に楽しみにしてますんで、ぜひこれからも頑張ってくださいって言い方はどうなるね、楽しみにしてます。皆さんもぜひ70周年バースデーね、お楽しみということで、何かあったら教えてください。動画のコメントにください。アメカズでした。バイバーイ。